日本三大イルミネーションの一つ、足利フラワーパーク2025です。栃木県足利市の足利フラワーパークで開催中です。今回はその中の一つ、フラワーキャッスルのイルミネーションです。関連動画にて本編を公開中です。チャンネル登録よろしくお願いします。